ゆっくりね。はい。下。あ、ごめんごめんいいですよ。パごめん。ンパン。はいいいですよ。ゆっくりでいいです。全然ゆっくり。パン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 。そう。下溜めますね。パンパン溜めて。パンパン。そう。いいね。はい。そう。はい溜めて。いいね。全然いいですよ。よし。